こんちは。4G ハンマーソロ攻略のパート6始めていきます。今回は村の星8を進めていきます。早くも上位は中盤に差し掛かりますよ。まずは装備更新を進めていく。前回も多少の防具更新はしたが、今回はよりがっつりとやっていきたい。さすがに前回のモノブロスで懲りたわ。なんせ我々が使うのはハンマーですからね。武器性能でのゴリ押しはまず効きません。で、今求めている素材は極遠石と古の竜骨。上位すぐ火山に行けるのいいですよね。8の時点で全てのフィールドに行けるね。採取素材でつまらないのは嬉しい。ついでだから火薬ガンを運んでいく。体力少ないけど大丈夫かな。間に合うかかなりギリギリですね。採取用セットで回復アイテムがありませんでした。間に合いましたね。体力かなりギリギリでした。道中のエリア間を塞ぐ不自然な岩。あれ絶対ギルドの人為的なトラップだろ。しかし石は必要数集まらなかった。もう2、3回は必要かな。ですね、根気よく行きましょう。お守りとか副産物もあるし。よし、極遠石はこれで集まったぞ。本当に3回かかったな。若干確率に嫌われた感あります。集まったんでいいですけど。おや、これは強力な5石が来ましたね。切れ味5の S3 ですか。おお、ええやん。これは後々かなり使えそうだ。さて、次は竜骨集め。これは氷解が最適のはず。このエリアだけレアポイントなしで竜骨が出ます。たった 10% ですけどね。この他に3エリアで出ますが、どれもレアのみ。うち1エリアは秘境です。周回上進めてないから秘境探索術ないんだよね。いずれそっちもやらないと。よし、素材が揃った。防具作り行くぜ。今回もお世話になりますのはスカリュヘッド。やっぱり揃えるのはバイカからですね。腕以外のバイカは8で作れるぞ。揃えておけば、銅の乾燥で楽々スキルを入れ替えだ。そんなわけで完成したのがこちら。貝の装備から全特会だな。ランポス S をフルで活かす形ですね。結局、5輪刻みを1部位ずつ作ることに。当然、防御力もガツンと上がりました。これで多少は楽になるはず。よし、次は武器だな。上位ザボアを狩るぞ。ということでザボアに来ていますが、なんか貝より時間かかりますね。まあ、言うて武器は貝のままだからね。青ゲージが少し出るのはあるけど。ハンマーは上位入りたてだと武器に苦労するな。とりあえずこれってのがないんだ。チャークでいうブラックフルガードみたいなやつですね。黒金がもうちょい強ければ。ザボアには15分以上かかってしまいました。火ダメも大きくてしんどかったです。こりゃあ防具更新なしじゃきつかったな。よかったわ寄り道しといて。じゃ、こっちも素材集まるまで周回だ。もう少し頑張ろう。はい、頑張ってきました。これでファッティブレスに強化できます。倍率、切れ味、属性がアップ。さらにここからスロットが空きます。特筆すべきはその属性値。200から390とほぼ倍だ。氷は上位攻略でも有用だから、これは嬉しい。ハンマー扱いならぜひ作っておきたいね。それじゃ、新装備でキークエやりましょうか。リオレイヤーシュが相手ですよ。ここで初の砂漠夜のクエストになるね。流災害は昼と変わらん。アシュの肉質は残だどっこいってところかな。頭は硬いけど足が柔らかいよ。ハンマーとの相性は悪くないと思います。元がレイヤなので当然っちゃ当然ですが。大技の隙がスタンプと噛み合います。スムーズに狩猟できるでしょう。氷の通りは悪いけど、バッティブレスならいけるはず。強化された攻撃力を見せてやろう。やはり感触は悪くないですね。悪いのは地形だけです。前のパートからどんだけエリアにでやらされるんだよ。ここ好きなやつ多すぎるだろ。傾きのせいで相手の部位が埋まるのがしんどい。頭や足が狙えないぞ。スタンプがよく翼に座れますね。原種よりは柔らかいのでマシですけど。倒れる場所と向きまで調整が必要という謎の技術を要求されます。まあ、4G らしいといえばそうなんだけどね。坂道ぐるぐる突進が欲しいぜ。疲労中は腹下で X ボタンを連打。結局これが一番楽しいよね。縦3を当て続けるのが一番ですからね。TA 見てても思いますけど。足と腹が最大弱点なのは珍しいです。原種とも大幅に変わりますよね。レイヤーは特に差が激しいよね。完全に別物って感じ。というわけで引きずったので捕獲して終了。なんと5針で終わったぞ。ザボアの半分くらいの時間ですか。肉質の差はあれど、これは非常にうまくいきました。これは武器の強化によるものを感じるね。やはりザボア武器が全てを解決する。で、ここまで来てようやく研究所が完成。前回は建てただけだったか。しかし、まだ本格始動とはならず、どうやら助手さんが鍵となるようですね。老人ワンオペというドブラックなので仕方ないとは思います。助手はゲネルのせいでお茶会中らしい。さっさと狩猟して連れてこようぜ。
ではゲネル戦行きますか。回はスルーしてたので、ここが初戦闘。こいつはザンダの肉質さは厳しいが、ハンマーとの相性は決して悪くないよ。頭がスタンプをよく吸ってくれるんですよね。斬撃武器より攻めやすく感じます。そしてザボア武器との相性も抜群。頭には氷25も通ります。レアといい、急に 4G がハンマーに出れ出した。もしかしてこの武器遅咲きなだけなのでは。目を覚ましてください。幻想です。なんですけど、ハンマー有利なのは間違いなし。ゲネル相手でもスタン取りやすいですよ。こいつ、チャークだと頭殴りづらかったな。周りの部位に吸われやすいんだよな。奥まった部位だとスタンプは有効だね。ハンマーの特権を存分に活かそう。頭を殴るならガンナーが一番なんですが、それは言わない約束ですね。で、ゲネルチャー素材ですが、ハンマーに必要かは微妙ですね。一応、貴重な水武器ではあるんだけどね。属性値と切れ味が悪いんだよな。ゲネルハンマーをわざわざ作る必要は薄そう。水は氷で代用できること多いし。水と氷は共通して効く相手が多いですよね。ギルクエやってるとわかります。防具は砲術付きなんでお察し。この子はキークエだけのお相手となるでしょう。さあ、オスを駆除してメスに集中。あんまり放置もできんからな。ため中に吹っ飛ばされたらたまりませんね。殴れる時に殴っておきましょう。対ゲネルは順調にいってますが、やや被弾が気になりますね。判定が強くて範囲が広いからね。ハンマーの防御面の弱さが出るな。攻撃面の相性でなんとかごまかせてる感じ。これ防具更新しなかったらやばかったな。村といえど攻撃力はちゃんと上位ですからね。無理なゴリ押しは通りません。村会のプレイ見返してて思いましたけど、ランク低いからって戦いが雑すぎましたね。正直先に進めたい感が出ちゃってたよね。本来のハンマーの立ち回りじゃなかったわ。6パート目にしてようやく目が覚めた気がする。これからはちゃんとモンハンやっていこう。11分半ほどでゲネルが弱りました。オスを封じてから捕獲を試みます。万が一にも起こされちゃたまらんからな。こういうのは横着しないのが大事だ。ゲネル戦の総評としては悪くなかったけど、さすがに5分割では無理だったね。まあ、言うて常に弱点殴れるわけじゃありませんしね。タイムはこんなもんだと思いますよ。ゲネル狩猟後に助手さんが無事到着。非常にのほほんとした雰囲気です。復興だからって険しい顔ばかりしてられんしな。こういう人も中には必要だと思うよ。ここから恐竜ウイルス研究所が運営を開始。少ないがアイテムを販売してくれるぞ。この時点では湯煙玉と大粉塵だけですね。単体のアイテムとしては非常に強力。ただ、ソロゲンだとフルに活かしづらいです。この段階だとポイントも厳しいですからね。ここにはいずれ活躍してもらうからね。とりあえずはその準備が整った。で、次の獲物はレイヤーの原種だ。火種が必要だそうな。レイヤーは間接的にですが、筆頭さんの因縁の相手。この狩猟中にクシャルが乱入したそうな。そこで自分をかばって師匠のハンター生命が終わったと。結構ヘビーな話だよねこれ。ハンター家業自体がかなりシビアですもんね。プレイヤーは超人なので引退の心配はございませんよ。というわけでヌパタマクへやってきましょう。レイヤー1頭の捕獲なので楽勝です。捕獲クエだけど道具はいらないと思う。なぜかそう感じるんだ。はいはい、さっさと行きますよ。で、お決まりのエリアにと、なんで全部ここスタートなんだよ。キャンプから近いのだけいい点ですが、全く割に合っておりませんよ。しかしまあ、このクエに関しては今更レイヤー原種なんで適当にやれば OK でしょうかね。一応、展開的に怪しさはあるよね。アシュの後に来る形だからな。ともあれ、このクエに関してはレイヤーは置物に近い。かわいそうだがさっさと削ろう。3分ちょいでレイヤーが弱りました。原種にしても早すぎるような。多分だけど体力調整されてるよねこれ。いくらなんでも弱すぎる。そしてわざわざ師匠が移動先を教えてくれる。とんでもない過保護クエストだ。この段階で何かあるなと感じさせますね。いざエリア5へ。ここでお待ちかね、パッケージモンスが乱入です。4G のトラウマクエ枠。つっても、これまでのより絶望感はないよな。交戦せずにクエスト終了になるからね。レギオスっていまいちパケ感がないんだよな。やっぱりちっこいのがダメなんだろうか。素早い系だとなるかもそうなんですが、向こうはめっちゃ人気モンスですからね。となると、見た目と登場作品の評判でしょうか。4G ってかなり賛否激しい作品ですし。世知辛い、時代に恵まれなかったのか。師匠の方はレギオスに大慌て。こいつ希少な割に、周囲がやたら生態に詳しいよ。唐突な登場ですから、説明をねじ込む必要があったんでしょうね。そんなわけで、次はレギオスの狩猟になります。いよいよ星9へ挑戦ですよ。ここでも氷武器が役立つよ。さすがザボアハンマー。ということで次回はレギオス討伐から、引き続き頑張ろう。今回寄り道多めでしたからね、がっつり狩猟していきましょう。
ほいじゃ、次の動画で。またね。